第2部はですね、南米の歴史に、少しだけ触れながらさまざまな曲を演奏させていただきたいと思っております。どうぞよろしくお願いいたします。はい、1曲目に演奏させていただきましたのは「ムダスカチャイ」という曲、日本語で愛してるという意味です。1番は現地の言葉の、ケチュア語、2番がスペイン語で、歌わせていただきました。はい、ケチュア語というのはですね、インカ帝国で使われた言葉で、今でもペルーやボリビアの公用語となっており、約1300万の人々が話していると言われております。私たちが知っている言葉の中にも、もともとケチュア語が語源の単語もいくつかあります。例えばコンドル、アルパカ、そして干し肉という意味のジャーキー、ビーフジャーキーのジャーキーですね。これも干し肉という意味のケチュア語チャルケがスペイン語となってジャーキーに変わり、我々も使うようになりました。最近歌手のナムト・インティライミさんという方いらっしゃいますが、このインティライミというのも太陽の祭りという意味のケチュア語です。インティライミはペルーのお祭りで南米三大祭りとして有名の一つとして有名です。さて、このインカ帝国ですが、ケチュア語族を中心にたくさんの人々が暮らしていたのですが、天然痘の蔓延や領土拡大との戦い、あるいは内戦による疲弊、諸説ありますが、最後は16世紀初頭から始まったスペイン人の南米大陸侵略により1533年に滅亡してしまいました。日本でいうと種子島に鉄砲が伝来した頃となります。第一部で演奏したコンドラとンディクは、インカ帝国最後の皇帝アタウアルパが処刑された後、
コンドルに姿を変えて民衆を見守ったという伝説をもとに作られた曲です。スペインに征服されたインカの民は全てを奪われ支配されるようになります。それまで使っていたケチュア語などの言葉を使うことも一切禁じられ、和ややい、ハミングのようなものでしょうか、この3つの音しか使うことを許されなくなったと伝えられております。次の曲はこの話をモチーフにして作られた曲、和ややいです。お聴きください。
実はこのワイヤーしか使ってはいけないという伝説は、事実ではなかったようですが、いずれにしろ奴隷のような扱いをされた人々の心は悲しみに沈みました。という曲でした。スペイン人が南米を侵略した理由は2つありました。1つはキリスト教を広めるため、これはやがて第一の女神
パチャママを信仰する従来の宗教と融合し広まっていきました。そしてもう一つは金銀などの富を得るためにアンデスの人々を今年銀山などで働かせたということです。続いての曲はラ・マリポーサ蝶々という曲ですが、可愛らしい題名ですが、その蝶々で使われる楽器、このマトラカという楽器を使いますが、このマトラカの音は、奴隷が足かせをはめられて、ある鎖の音を起こしたと言われています。暗い話になりますが、曲は明るいので、ぜひ皆さんにもご協力いただいて演奏したいと思います。それではお願いします。蝶々っていう題名の随分と明るい曲とご説明しましたが、最近の研究ではマリポーサというのは蝶々ではなく、実は蝶つがいを意味しており、奴隷となった人々を閉じ込めていた牢屋につけられた蝶つがいを表しているという説が有力なんです。牢屋の中で人々は手や足で壁を叩き、床を踏みしめている。そう考えるとこの時代はやはり大変暗い時代であったことが想像できます。しかし19世紀初頭に入り、南米諸国が続々と独立を果たすと、アンデスの人々にもようやく笑顔が戻ったのだと思います。次の曲は、1825年に独立を宣言したボリビア、
ちょうど日本でいうとペリー来航の30年ほど前になりますが、独立したボリビアの第二の国家、国の歌ですね。正式な国家ではないんですけども、民主の多くが自分たちの国家として国を誇りを持って歌われ続けている曲、ビバミ・パトリア・ボリビアです。お聴きください。独立により南米の人たちの暮らしも徐々に変わり、ポップスや歌謡曲のような曲もたくさん生まれるようになりました。都会ではサイモンとガーファンクルによる「コンドルが飛んでいく」の世界的大ヒットにより、60年代後半から70年代にかけてフォルクローレが世界で注目を集め、たくさんのグループがフランスやドイツを中心とするヨーロッパや日本で演奏活動を行うようになりました。しかし一方で、昔ながらの暮らしを続け、伝統的な音楽を守っている人たちも多くいます。その結果、田舎の伝統的音楽と都会でのお金になる音楽もどんどん離れていってしまいました。田舎では曲ごとに演奏する楽器が決められ、演奏する時期も厳格に決まっています。ある種の曲では1年のうちたった1日しか演奏されないものもあります。管楽器と弦楽器を一緒に演奏するということはほとんどありません。アンデスを代表する管楽器としてケーナをご紹介しましたが、実はマイナーな楽器です。またチャランゴもこのようにナイロン弦を張っておりますが、チャランゴの本場ボリビアでは9割以上は鉄の弦を張り、独特な奏法で演奏されています。どちらが良いとか正しいということはありませんが、
私たちが演奏しているこの音楽もアンデス地方の民族音楽とは言っておりますが、本当の伝統的音楽とは異なる南米の都市部で流行っている音楽なんです。ということで、音楽的に最も成功しているボリビアのロス・カルカスの曲をお聴きください。ロス・カルカスというのは日本でいうとサザンオールスターズのようなグループです。次の曲はトゥナパピータ小芋ちゃんという曲ですが、途中ではっという掛け声がありますので、皆さんもご一緒にお願いします。ちょっと練習してみます。ビビレバラディはっ、こっちのお兄さんたちが右手の拳をこうやって上げたら準備です。そしてビビレバラディはっ、いいですね、素敵です。よろしくお願いします。
南アメリカだけでなくて世界的に非常に人気があるグループで今も活躍してます。で彼ら演奏もすごいんですけども、やっぱり曲が素晴らしいんですね。で素晴らしい曲だものですから、もうこれがだとなって盗作されたことがあるんです。でフランスのグループが盗作して1990年代に世界的に大ヒットした曲「ランバダ」がそれなんです。もちろん裁判沙汰となってカルカスが完全に勝ったんですけども、この「ランバダ」の原曲が次にお送りします「ジョランド・セフエ泣きながら」という曲です。ではお聴きください。「
お付き合いくださいましてありがとうございました。本当に簡単ではありましたが、アンデスの音楽と歴史を紹介させていただきました。アンデスの人たちは今でこそスペイン人や奴隷として連れてこられたアフリカ系の人たちとの根結が進み、いろんな方がいるわけでありますが、元を正せば我々日本人と同じモンゴロイドであります。はるか昔、想像もつかない苦労の末、現在のベーリング海峡を渡り、北米を通り南米に安住の地を求めた、そんなアンデスの人たちに敬意を表し、最後の曲はアンデスの伝統的なメロディーでお別れしたいと思います。カチャルパリ別れです。お聴きください。大丈夫でしょうか。アンコールコールがしていますので。そうですね。それではですね、第1部のですね、一番最初に演奏させていただきました、コンドルは飛んでいくをもう一度最後にですね、演奏させていただきたいと思います。2時間ちょっとのですね、時間の
の中でいろんな説明を聞いて、またこの最後に聞くコンドルもまた違った味に聞こえるんではないでしょうか。以上